お店が再開したらぜひいらしてくださいね。たっぷりとサービスしますわ。なんとあんなスタイル抜群で色っぽい女性はこっち陣営にはいない人材だ。裏山けしからん。そういや今後どうするんだ。迷宮探索。クリアすると願いが何でも叶うってやつか。ダンジョンを探索する理由がまた一つ増えたな。いつか人間に戻って二人で食事する時が来るといいな。ああ、そんな未来が来ればいいな。お二人でお話中ですか？いらっしゃいませ。ところで畑さん、二人きりでお話ししたいことがあるのですよ。なになに？さっきシャーリーさんたちを見て何とおっしゃっていましたか？